はい、どうも、新しいもん好きで56年、今回はね、第25回だ。23回でね、アスカルさんに登場してもらって、2時間お話したんで、2回に分けたんですよ。それがだから23、24で、今回25回。で、今回はゲスト、バスターさんと YKK 師匠に来てもらってます。よろしくお願いします。はい、よろしく。はい、よろしくお願いします。で、はい、バスター、はい、よろしくお願いします、はい、師匠、じゃあよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。久しぶりの3人会なんだけど、今日はね、この間3人集まった時に、ヨーロッパの旅行の話しましたけど、今回は、2012年今調べるとねに行った、サンフランシスコの旅行の話をしたいと思います。ということでよろしく。はい、どうぞ。サンフランシスコのね、この旅行っていうのは、なんで行くことになったかって、そもそもあれ、これ多分ね、その頃 iPhone4 を使ってタートルバックっていうのをやったの。やってたのね。タートルバックの iPhone を使って一眼のレンズをくっつけるっていう、そういうことをやりだしたと。で、その時に、うちのその製品をアメリカのサンフランシスコで、売ってくれてたフォトジョジョっていう会社があったんで、で、その、で、そのフォトジョジョっていうところを訪問しようじゃないかというような、まあそういうことを絡めて、行ったっていうことだったと思うのね。で、まあ、覚えてる。うん、サンフランシスコといえばもちろん師匠の、育った町、16歳からだよね、師匠。そうですね、16歳から8年間ですね。ですよね、8年間もいたってことで、まあ、師匠が、なんて、先導してくれて、いろんなとこ連れて行ってくれたの覚えてるよね。一番記憶に残ってるのってどこです、バスターさん。僕はね、やっぱりビッグサー。あそこ運転してって、それで、なんかこう崖の上にあるレストランを目指していって、そう、ビッグサーって言えばね、今の3回ぐらい、Mac の OS ですからね、名前。それを壁紙にしてる人多いと思うんだけど、あれがビッグサーですよ。行けども行けども着かなかったじゃない、レストランにさ。で、途中でさ、もうさ、俺これ、間違ってもう引き返した方がいいんじゃないですか、ね、通り越しちゃったんだよそういう気持ちになった。モントレーっていうね、町があるんですよ。クリント・イーストウッドが市長をやってたとこ、うん、で、それが、サンフランシスコから南に車で何時間ぐらいだろう、3時間ぐらいかな、ドライブしたとこにあるんで、そこに行こうって言ったことで、行ったんですよ。日帰りだっけ、あれ。日帰りしたんだよね、うん、日帰り。でビッグサーにこういうレストランがあるから、行ってみたらって言われたところがあるっていうんで、じゃあ行こうっていうことになって、モントレーからそのビッグサーっていう、そのカリフォルニアのこの海岸沿いにずっと南下する道があるんですけどね、うん、行けどもないんだよ、うん、で、そうで全然ないから、これと思ってね。で、ガソリンがなくなったら給油したんだ、一回。そうそう。で、給油してね、もう、控えそうやないか。でも、もうちょっとだけ行ってみようって言ったら、レストランのサインが見えたんで。そうそう。で、ね、閉めたって言ったんですよ。あの時ね、ニフィンスっていうの？なんていうの？NEPENTHE っていう。これ読める？そういうレストランだったの。なんかね、ギリシャ語だよ、これ、確か。そう。ギリシャ語かなんかで、で、その、下に看板があって、木で作った。で、その上にアップステアって書いてあって、で、そこから上がっていって、そう。っていう感じだったと思うね。結構崖の上にあったんだよね。あの時、車何借りたか覚えてる？いや、アメ車のさ、白い行動が出た。そうそう。ダッチかなんかだって。シボレーかなんか。なんかダッチだと思って、クライスラー系だったで。あ、ダッチだった。これね、今ね、ちょっと写真を皆さんに送りますよ。じゃあ、この、あの時借りた、ちゃんと皆さんが乗っかってる写真があるんで、これ、後で、あれにも乗っけたいと思うんだけど。2012年古すぎてね、写真がないんだよね、僕のところに。
いや僕ね、今思い出したんだけど、僕も写真、あのライトルームにこれインポートしてなくて、あのあれだね、あの写真っていうのを使ってた時の頃の相当やっぱり2012年古いよ、10年前だもんね。古いね、うん、古い古い。ちょっと待ってね、かなりもうその整理悪くて、そうまだ整理してない時代ので、もう写真をまずさ、その写真を始めた頃だよね。いや、Google さんがね、まだやってくれてなかったんじゃないの、この頃。今送ったの届いた。あ、見た見た、うん、あの、あ、届いた。これだよ。そう。やっぱだからあれだよ、うん。クライスラー系だよ、これ。クライスラー系の。ティボレじゃなかったっけ、車。なんかね、初めもらう、あの、借りようとしたやつ、バッサーさんがね、いや、俺は嫌だよって言って、とにかくこの、レンタカー借りたら、あの、楽なのはバッサーさんが運転してくれるってことなんだけど。で、バスターさんの趣味っていうか、あの最初に当てがわれそうになったのをやめて、でこれにした記憶がある。そうだっけ、うん、そう。なんか贅沢言ったの。いや、贅沢っていうことじゃなくて、これじゃないと運転ちょっと無理だよって言って。なんかハンドルやってまっすぐ進まないってクレームついたんだよ。そうそういうね、いろんなクレームついて。うん、そうだっけ。うん、で、苦労に苦労を重ねて、ビッグサー行ったっていうのが。覚えてるね、ここでレストラン食べた、その時の写真ね、ちょっとどんな感じだったかね、ちょっとお送りしますよ。いやー、懐かしいね、でもね、こういうのね、うん、本当、いや、かなりこれね、有名なレストランなんでね、後で調べたら。いや、後で調べたらっていうか、師匠があの調べて、それでここ行きたいって言ったから、そもそもそういう、あのまあ、そこそこ有名なレストランだったんだと思うよ。うん、そこそこそうだよね、うん。こんな感じ、ね、今、あの僕が撮ったんで、僕は映ってないけど、うん、西脇さんと師匠と、これ崖の上なんですよ。そう、崖の上なんだよね。だから、こっからビッグサーがずっと見えるっていう、そういうレストランだったと思うね。うん。で、実際、そこからビッグサー撮ったからね。うん。あ、俺もなんか写真撮ってるね。うん。いや、たくさん撮ってるよ、みんな。ただ、出てこないだけでやって。ね、なんで出てこない？出てくると思う。なんで出てこないの？古すぎてね、Google さんにないんだよ。みんなにちょっと思い出ということで送っときました、3枚。あの、うん、ビッグサーの写真。いやー、これ、この時の写真ね、僕、今、自分で撮った写真はよく覚えてるもんね、うん、本当ね。これがビッグサーですね。うん、そうそうそう、うん。これがね、ビッグサー、そうそうそう、延々とね、あの南のロスアンジェルスまで続いてんねん。それがずーっと。で、この時ね、リンクス行ったんだよね。確かね。そうじゃなかった師匠。え？ゴルフコース。うん。ゴルフコース。あ、リンクスじゃないよ。ペブルビーチ。あ、ペブルビーチ。そうだ、ペブルビーチ。うん、ペブルビーチ。ペブルビーチですね、うん。行ったんだよね。そう、ペブルビーチ行きましたね。うん。道の、ね。いや、これはモントレーの中にある、うん、カーメルっていう町の、これはカーメルが、クリント・イーストウッドが市長さんだったんだ。ああ、そうだったんだ。で、そのカーメルの隣に、セブンティーンマイルドライブってあって、はいはいはい、はい、そう。で、その中にたくさん有名なゴルフコースがあるんですよ。うん、で、中で一番有名なのが、ペブルビーチっていうゴルフクラスですね。うん、有名だよね。うん、そう。そう。いやー。なんか記憶残ってます？もう忘れちゃった。記憶、まあ、10年近く前だからね。そう、これもね、苦労して行ったと思うんだよね。苦労して行ったっていうのは距離がね、うん、で不安で、その頃まだその Google がマップとかさ、そういうのがなかったよね。だから、iPhone4 だもんね、うん、苦労した。この辺で確かね、パケットが飛んでなかったんだよ。あ、そう、ここまで行くとね、うん、まだパケット飛んでなくてさ。で、Google マップが使えない。そもそも Google マップってあったの？あの時。あったような気がする。あった。俺、その記憶もないよ。あったと思う。いやいや、もちろん、Google マップあったんですけど、まあ、今みたいな。パケットが飛んでないんだから無理だよ。うん、そう。まあ、大体、今だったらダウンロードしてから行くとか、モントレー、まあ、あたりまでは飛んでた、パケットが。それからもう南は飛んでなかった。そうか。いや、あ、そうか。なんかあの頃ちょっとね、不安に陥れられるようなことがよくあったね。途中で、はたってこう止まっちゃうとかね。Google マップ使ってて、ちょっと郊外出ると止まっちゃうとかさ、そういうのあったよね。
あの時ね、バスターさんが戻ってきて、すごくあのほら、サンフランシスコの海の、フィッシャーマンズワーフのあの辺だっけ、あそこで演奏してるかっこいい、ギターで歌ってるおじさんがいて、で、バスターさんはその音を最初から最後まで通しで使って、で、思い出のシーンをこうっていうあの動画を思い出すと、この旅行を思い出せるんですよ。ああ、そうそうそう。あれ、YouTube にあると思うから。そうそう。あれ、YouTube あるはずだよね、バスターさんの。あるある。あるあるある。バスターさんのワンノブ傑作でしょう、あれは。あれね、いや、一番最初。あれ、よかったよ。一番最初のやつだね。あれをね、なんか、そうだね、あれ、ケーブルカー、サンフランシスコのケーブルカーありますよね。あれ、これ、U ターンするところを、ずっと撮ったんだけど、あれ人がさ押すんだよね、人間の力で。そうそうそう。それで人間の力で押してるところを俺ずーっと撮ったんだ。それでおじさんがさもうなんて押すんじゃなくてさ、背中でこうなんていうの、後ずさりするような。いやもうあれアトラクションだからね。ずるずるずる。ああいうことなのね。でそれでその親父に俺はさ脳天気にピースってさ、ピースしたらさ、もういかにも気だるそうな感じでさ、ピース返してくる。そう、おじさんが。そういうシーンがね、あん中にあるね。あそこも懐かしいシーンだよね。そうそうそう。それからね、あれ本当に、これはよく覚えてる、中華街。あの時、中華街に行った、中華街の写真を皆さんにお送りします。ね、これ一回この間、送ったと思うんだけど。その、もろ、あれだよね、広東語の世界、広東語の世界だったよね。いや、広東語ですよ、全部。広東語ったらおかしいけど。うん、ね、ほんと、広東語の世界だったよね。そう、この中華街ね。10年前と今じゃ全然様変わりしちゃったからね、中華街。だって、こういう店ってさ、レストランも含めてね、もうね、世代交代でね、後継ぎがいないんだよ。それで例えばもうベトナムからの移民に人手に渡っちゃったり、中華レストランだと思って入ったらそのベトナムだったという。そうだね。あ、そういう感じになってるの、ね、だって昔ね、僕がいた頃っていうのはほらベトナム戦争の時代だから、ベトナム人なんか一人もいなかったんだよ。そりゃそうだね。だそれがもう退去しても移民でアメリカに行って、もう中華街って言うともうベトナム人に抵抗馬されてるような感じで今。いやさ、昔の話して恐縮なんだけど、この旅行と全く関係ない話であれなんだけど、僕は73年ぐらいにロサンゼルス行ったんですよね。でその頃アルバイトっていや皿洗いだったわけですよ。で皿洗いをこうするんだけど、その一番割のいいアルバイトっていうのが、その駐車場係で車をパーキングに止めて、キーを預かってパーキングに止めて、それでチップをもらうっていうのがすごくあれだったんだけど、それが日本人はまだそれやらさせてもらえないで、日本人が皿洗いで、バスボーイってなんかもっと下働きの人がタイ人とかそういう感じで、なんかそのちょっとね、日本人からタイ人が日本人の仕事を取るっていうような、そんなその前に韓国人がいたのかな、ちょっとはっきり覚えてないけど、なんかそんなのを今ちょっと思い出したな。なるほど。でサンフランシスコって行ったことなかったんですよね。73年4年ぐらいの時ずっとロサンゼルスで、でまあちょっと憧れてたんだけど、まあまさかね、 あんな綺麗なところだとは思わなかったな。いや、なんだっけ、映画、グラントリノ、そのさっきの市長で思い出したけど。クリント・イーストウッドのグラントリノね、うん、そう、韓国人のファミリーかなんか。いや、あれ、ベトナムじゃなかった、あれ。うん、韓国じゃなかった。ベトナムだっけ、韓国じゃなかった。やっぱりサンフランシスコって言えばあれでしょう、スティーブ・マックイーンのブレットですよ。そうそう、ブレット。見た。チェイス。坂道をね。坂道を。うん、チェイスしまくるっていう。ブレットね。うん、そう、中に出てくるね、ユニオンストリートにあるコーヒーショップがあった出てきた。だそのコーヒーショップに我々行ったと思うよ。だなくなっちゃってたけど。
じゃあない店を訪ねたの？そういやなくなっちゃったで他の店になっちゃったそれいつだっけあの12年に行った時そう。いやその後ケンさんと2人で行った時から忘れちゃったどっちかだそうだよねちょっとなんかよく覚えてないね、うん、いやだからちょっといろいろ工作するけどこの、その後ねその後っていうかそのもう一つね思い出はね、インフィニティループに迷いながら行ったそう言いましたね行ったよ、うん、あそこさあの何回も間違えたねちょっとあの分かりにくいよねあそこあのぐるぐる回れなかったうんだからこれインフィニティループですよ。だからインフィニティループって。で、その近くでなんか大きなレストランでなんか飯食った記憶があるな。ああ、食べたね。ね。すごい体育館みたいなところで。思い出した。うん。うん、そう。なんかそう、はっきりしない、はっきり覚えてないんだけど、なんかバーベキューかなんか、あの、リブかなんか。そうそうそう、そんな感じだったね。うん。うん、なんかね。うんうんそう、このインフィニティループはその名の通りインフィニティループ。ほら、あそこで、ここでさ、まあ、サンフランシスコのインフィニティループっていうか、そのアップル行った時に、うん、なんか買い物したそうそう、買い物した。ここにあの、買い物したっていうか、アップルスワーがあったから、うん。そう。で、血圧計がなんか買わなかった。アップルの T シャツを買ったんだよね。うん、アップルの T シャツ買った。僕はメモ帳とか買った。うん、で、アップルの T シャツすごく気に入ってて、なんでかって言ったら、お尻半分ぐらい隠れるぐらいの長さがあって、あ、これいいよ、お腹冷えないで。ケンさんといえばお腹冷えないだからね。お腹冷やしちゃいけませんって。で、お腹強いんだけどね、なんでか俺お腹冷えるの嫌なんだよね。で今行くとね、このインフィニットループからしばらく車で5分ぐらい行くと、あのスペースシップがある。新しくできた。あ、そうか。うん、3年前に行った時行ってきた。あ、そう。まだできてなかったの？もうできてた？いや、もうできて、3年前行った時はもうそっちに移ってた。いや、それ見てみたいね。っていうか、今人いないと思うけど。巨大だよ。それは羨ましい。うん。行かなきゃね、行けないね。ほんとね。いや、おかしいな。それからね、なんといっても絶対に思い出してるの、思い出してほしいのはね、この顔です。この顔です。この顔を思い出してほしい。これ、ジョニー・アイブっていうあだ名つけた、そうそう、あの、あれでしょ？これね、レストランの、ウェイター、ハウス・オブ・プライム・リブね。で、そう。うん。ハウス・オブ・プライム・リブで、うん、そうすごかったな、ここは本当だなんかだってさ、あれ、400g 食べた後でさ、うん、食べた後でもう一回 400g 食えてきたからね。まあ実際にはもうちょっとちっちゃいんだろうけど、350g、700g ぐらい食べさせたね。食べさせてもらったね、うん、あの時ね。いやー、うん、あれはうまかったね。あれはだけど食えるぐらい食えるよね、あれ、700g。今も食べれないと思って。食べれないってあんだろう。すごかったね。あの時はもうすごかったな。いや、食べたな。いや、このあの、70歳の、3年前のね、70歳の誕生日、ここでやったのよ。あ、いいね。ほんでね、いいな、うん。で、みんな同級生なんか、食べてね、全部食べ、フィニッシュした人一人もいないよ。あの陸の量。マジ無理無理。いやーやっぱりみんな年取ったね。俺も無理だな。うん、いや年取るよ。だからさ、もう本当あの時さ、胃袋全開でさ、近頃厳しいなって、あの物を食べてて、あ、これ苦しいわ、ちょっと晩飯食べれなくなるかもしれないなって思う時あるもんね、お昼ご飯食べてて。だってね、肉昔だったら足んない。肉だけじゃなくてさ、あのマッシュポテイトでしょ。そう。それからスピニッチでしょ。うまっ。あんなのがみんな一緒に、ね、あれも全部食べちゃうんだからさ。それはちょっと。そう。美味しいよね。うん。ハウスオブプライムリブ、ここです。うん。あれさ、ご飯があったら俺もうちょっと肉食う。そうだね。でも、ほんとそうだね。ご飯がないとね、なかなかこう、収まりが悪いよね、胃袋の中で、ね。どうもね、なかなかね、うん、こう、そう。
あれね、どうしてだろうね、ご飯があった方が肉たくさん食べれるっていうのは、うん、やっぱり何が理由なんだろう。いや、やっぱりその脂っこいものだけってなかなか取り続けられないよね。ああ、うん、そうだね、うん、やっぱアイスクリーム途中で入れるとか、うん、そうそう、アイスクリーム入れたり、ね、シャーベット入れたりすると、うん、やっぱ口直しの何かがないと、ない、そうそうそう、それがないと厳しいよね。うん、いや、俺70歳の誕生日やっぱりあそこでやってほしいな、俺も。あと3年かな。コロナさんに聞いてください、コロナさんに。あと3年後だけどさ、大丈夫なんじゃない？やっぱコロナ。いや、でも、それ言い出したら、今度、エッフェル塔の、あそこっていうのはどうですか？ 70 歳の誕生日。あ、それは、あれ、でしょ？どこでもいいんだよ、だから。僕はだって、どこでもいいんだけどさ、1年69歳の時に、パリでエッフェル塔でやって、70歳はここでやったんだよ。でもさ、あれ、パリでさ、そのなんていうのかな、うん、パリもいいと思うんだけど、やっぱプライムリーグもう一回食いたいな、今急に食いたくなっちゃう。コロナが収束するということを前提に、じゃあ70歳やろうか、うん、ここで。いいね。そう、70歳、僕70歳って、そう、TGI はいくつなんで、その子。ケンさんと11歳違いですから。うん、59です、ね。だから59歳だ、ね、はい。もうちょっとあと3年。後期、うん、後期高齢者になるんですけど、うん、後期高齢者でもいい、別にいいじゃん、ね、もう後期でも前期でも同じようなもんでしょ、ね、やっぱサンフランシスコでさ、やっぱ何が食いたいかって言ったらさ、いや、これも師匠のおすすめで、イタリアレストランに行って、うん、やっぱりね、ベーグルの上にあれが乗ってる、スモークサーモンが乗ってるやつがあるわけ、うん、それとね、あれがね、もうね、うん、まあそれもだけど、あそこではソーサリーと行って、スコーン行ってね、行って、やっぱりマッソルでしょ、うん、あそこで。マッソルも食ったね。うん、ああね、うん、食った。いやでもいいよ、うまかったね。ただ、朝ごはんは俺、あれ一人で行った時があるんですよ、サンフランシスコに。それでその時に、あの店に俺、3日か3日か行ったけど、毎朝そのサーモン食いに行ったわけ。そしたら、お前、これ本当はサーモン好きだなって言ったんだけど、いや、これ以外、お前目的ねえんだよって言ってた。そればっかり食べる。あんで、本当にハマったな。うん、あと、このね、マッソっていうのムール貝。マッソル、うん、ムール貝ね。これもうまかったね。いや、これね、うん、あんまり日本で見ないんだよね。もちろんあると思うけど。うん、あんまりないね。そうね。これね、セブ島で、これ、セブで買えるんですよね。買えるっていうか、フレッシュな状態で買えないんだけど、冷凍でアメリカから送ってくる、アメリカからのカーゴにこういうの入ってて、冷凍食品で買えるんですけど、これ懐かしがって食べてます、これ。すごく美味しい。うん。でも、あれだね、サンフランシスコです。フィッシャーマンズウォーク行った時のあれ写真あります？そう、これフィッシャーマンズウォーク、これ多分そうだよ、フィッシャーマンズウォーク、うん、これフィッシャーマンズウォーク、あ、これフィッシャーマンズ、確かそう、うん、で、この時にさ、うん、ウェイトレスの女性の方にちょっと何か話してくれって言ったら、いや、今からクイズ出すからそれに正解したらば話してあげるとか言って、で、そのクイズの内容が全然よくわからなかったんだけど、覚えてる？覚えてない。いや、それは全然覚えてない。覚えてない。女の子が、なんていうの、ちょっと お下げ、ウェイトレスの女性の方に、クイズを出して、それに回答してくれたら、私は、あなた、そのビデオを撮ってたから、ビデオで何か話してあげますよっていう、そういうこと言われて、結局、僕ら回答できなかったっていう、そういう思い出がありますね。あ、そう、覚えてないな。うん、覚えてない、うん、なんか細かいのよく覚えてない。っていうか、うわ、要するにビデオ、さ、最初に作ったロードムービーだったんで、その相当舐めるように僕ずーっと見てたんですよ。で、もう30回ぐらい撮りためたビデオをさ、ずーっと見てたんで、結構覚えてる。この人ね、あれは今ちょっと送ったけど、そう、彼のライブやってた。これ、ね、この人の音楽じゃん。これはね、2度目に撮った。これだよ、ケンさんの。うん。
ね、あのハーモニカ加えてた人なんです、僕が撮った時は。この方じゃない、この方は2回目に撮った。ハーモニカもいたね。ハーモニカ、そうか、ハーモニカ、ハーモニカなんですよ。これじゃないです。ハーモニカ撮って、もう旋律だって頭の中に浮かんで、ああ、分かった分かった、これだ、これだ。そうそう、そっちです。これだよ。これでしょ。そう、この人、この人、ね。この人だね。うん。いや、だから、これはね、ちょっと、こっちはね、僕、一番、今、あ、これ、そうそうそう。そう、この人、この人。これ、これ。この人の、その、ギターとか、ギターとハーモニカが素晴らしくかっこよかったんですね。で、このね、一番、この、サングラスかけてる、この方のギターテックは素晴らしいんだけど、いまいちこのパンチっていう意味では、これ両方僕取ったんだけど、パンチっていう意味じゃ、このハーモニカのこの方のノリっていうの、素晴らしかったね、これね。うん。本当に。もう一回こういうのを聞きたいなって。あれから、なんか、街で、そういうストリートミュージシャンみたいな人、写真撮るの好きになったね。そうそうそう。ほら、カナル橋でも撮ったよね、ケンさん。あ、カレル。カレル。カレル。カレル橋か。そう。カレル、カレル。プラハ。カレル橋ね。チェコの、プラハで。プラハ、そうそうそう。で、そう、撮りましたね。あれ、あの頃は、そうやってそこら辺で、ストリートミュージシャンの、動画と音を、背景に、いろいろ、思い出の写真を散りばめるっていうようなロードムービーをやってましたね。スライドショーみたいな感じだった。プライブレビュー、こんな安かったっけ？安いでしょ。そう、プライブリブの今、レシート出てきたからさ。めちゃくちゃ安いじゃん、これ。あんだけ3人で食って、221ドルだったんだ。221ドル。3人だっけ？ 4 人だ。あ、4人だよ。4人で食ったんだよ、これ。だから。一日枠さんいたから4人だよ。俺だって。1人50ドル、60ドルだよ。倍食ったよ。倍食ったよ。倍食べたんだよね、僕。恐ろしい安さだよね。あの時倍食べたの俺だけ？そうそうそう。多分、バスターさんだけじゃないです。もう俺たち無理だったよ。あ、これね、ケンさんだけはこうシティカットって食ったんだよ。うん。で、我々3人はイングリッシュカット。そう。薄いの。そう、薄いやつね。何が違うの、うん、あ、俺だけ熱いの食ったんだ。熱いの食ったんだ。シティカットだよ。おー、なるほどな。あ、イングリッシュカット、イングリッシュカット、シティカット。うん、あ、シティカットってちょっと安いのに。安いんじゃない？安いのに熱いの。いや、なぜかっていうと、イングリッシュカットってほら、2つぐらいスライスするんだよ。だから1回スライスと手間が入るから高いんだよ、これ。あー、なるほど、なるほど。いやー、僕はすごく分厚くて、ドサっていうのが食べた。だってこれ見て。食べたんだね。あ、だって2万、3万円しないんだよ。そう、ほんと安いね。びっくりだね。ただみたら、ただじゃないですか、ちょっと。だから1人500ドルもしない。60ドルだよ。チップ入れて60ドルだよ。ねえ。7000円しないってことが1人、うん、すごい、うん、まあ、あの分量食べて、あの美味しさでね、あの分量食べて、で、僕、おかわりしたからね、これ、2回、いや、おかわりしたっていうか、あれ、強制だよ、強制、強制的に食わされた。おかわりっていうか、これ、デザートどうだって言ったら、うんって言ったら、あ、デザートいいねって言ったらさ、これ、プライムリブのデザートですって、もう一回同じサイズのデザートがボーンって出てきてさ、まあ、あれ、あのジョークにはもう、ほんとこれ、食べてお返ししなきゃいけないと思って、必死に食べたね、あれ。よく食べたね、あの頃ね。いや、今はもうちょっと値上がりしてると思うけど、それにしてもやっぱり肉って安いよ、アメリカは。安いね。ほんと安い。すごいね。ちょっとびっくりした。でもやっぱあそこが一番思い出だね。というか、一番行きたいね、もう一回。あの肉を。いや、プライムリブですよね。うん、プライムリブはやっぱり頭にこびりついてるよね。うん、あそこで結構やっぱりね、予約が難しいんだよ。うん。そうそう、そうだと思う。うん。あ、僕だから一人で行った時予約取れなかった。うん。結構難しい、あそこ。うん、難しかった。うん、難しかった。そうだね。だからまあ、コロナ次第だけど、じゃあ70歳、うん、ね、うん、行きましょう。70歳の時行きましょう、うん、ね、一回。その頃はもう、コロナ始まってない、まあ、新しいのが出てたらまたやばいかもわかんないけど、今のやつはもう、収束してるんじゃないの？もうあと3年もあるから、ね、大丈夫でしょ。うん。
問題は食えるかだな、今度行った時に。いやだからあのデザートなし、デザートなしだね、うん、ハーフカットとか、うん、レイディースカットとかそういうやつでこうそんな向こうが出してくれないじゃないな、うん、帰れって帰れって言われちゃうよね。なんか蝶ネクタイの、オーナーみたいな人がね回ってて、あ、いたいたいた、うん、そうだよね、あれ、あの人、そう、いたいた、品のいいおじいちゃんね、うん、いたよね、うん、そう、もういないでしょ、あのおじいちゃん、さすがにもう10年じゃね、いないな、うん、あれから10年だ、もうね、いないかもわかんないね、うん、いやー、懐かしいね、ほんと。あ、見つけた、今、もう一つの、ムール貝、これ、さっき言ってたの、こっちだよ、本来、多分その海辺に行って食べたやつ、そうそう、海辺のやつ、そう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 、海辺に行ったわけですね。で、あのね、で、あ、なんだっけ、師匠が昔彼女とマスタングで、そう、マスタングの、それとだからこの GT で、そう、このこれだよ、この2つで師匠にこれを見せてあげたい。いや、まだ来ない、ちょっと待ってね、こう、うん、来た来た来た、これだよ、あ、これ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 、まだ来ないよ、今言った師匠にも送ったよ。だからこれはパンがフランスパンみたいな、これがついてた、これがそうでしょ、うん、そうそうそう、これがあると食べやすいんだよ。それとこのあ、これはね、あれだよ、クリフハウスがある海辺のとこだよ、海辺のとこね、そうそう、うん、海辺のとこ、そうそうそう。でこの後水車みたい、水車っていうか風車のところに公園みたいなとこ行ったでしょ、ゴールデンゲートパークのね、ああ行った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 、うん、うん、であそこでベネディクトかなんか食べたんじゃない。あ、そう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 、エグベネディクト食べたんだ ね、そうだ。いや、これ、あ、うん、朝食で ね、マッスルあるかって聞いたら、あるって言ってから出してくれたんだよ、これ。パリでも食ったよね、そういう。日本以外では大体どこでも食べてんだけど、あんまり日本にないんだよ、ね。いや、今日本もあるでしょ。我々あると思うけどね、我々がもう。あるとこに行ってないだけの。あるでしょ、うん。知らない。我々が日本のこと知らないだけで、エグベネディクトって。なんか聞くもん、そうそうそう、よく聞くよね、エグベネディクト、うん、よく聞く、うん、うん、僕も俺も食ったことある、毎月なんか1回ぐらい食べたくなるだね、うん、そうだよね、食べたくなるよね、これね。でもアメリカのやつはさ、その出し惜しみしないっていうの、その量がね、量がすごいから、そう、ドサッドサッ、うん、そう、ドサッてくるからね、あれがいいよ、ね、あの時さ、なんだっけ、コカ・コーラもさ、スモールとかミディアムとかラージとかの上にさらにジャンボっていうのがあって、俺もうどぎもを抜かれるぐらい1リッター以上入ってたよねあれであれをさ、いや俺驚いたのはさ、みんななんかあれリフィルが勝手にリフィルできるやつがあってさ、うん、飲み放題、帰るそこでそうそう、飲み放題で、レストランでレストランで1リッター飲んで、さらに帰りがけにまた1リッター入れて、それを持って帰って、飲みながら歩くっていうやつがいっぱいいてさ、はぁ、すげえなーと思ったよね、あの時。あんなにたくさんコーラ飲んでどうなったの、うん、だから、あんだけ多いんだよ、デブちゃんが。あら、すごいよなでも今はああいう人たちもみんな、なんか、ダイエットコーク飲んでるでしょ。だからほら、あれじゃん、なんか。ダイエットって、コカ・コーラゼロ？そうそう、コカ・コーラゼロ。ね、そうだよ。あんなの、美味しくないよ、全然。余計太るって話は。いやいや、余計太るって話。なんかね、もちろんね、カロリーとかそういうのはゼロになってるんだけど、なんかの、この間、記事で読んだんだけど、そういうの、あれは、言ってるだけで、いやだってね、宣伝文句に。何やったあんだけ大量にね、飲めばいいはずがないよ。そうだね。あれお砂糖だから、うん、お砂糖の塊だからね。うん、まあでも飲みたいんだよね。一口だけね。一口ね。やっぱほら、うん、口の中がその油っぽくなるとね、コカ・コーラの炭酸飲むとすっきりするからね。そうそうそう。うん、で、ゲップが出てさ、胃の中がリセットするからまた食える。うん、そうそうそう。それ大事なんだよ。空気が抜けるから、そうそう、大事なんだよ。たくさん食べるためにやっぱり、コカ・コーラ必要だね、うん、やっぱり、ね。そう。やっぱりね、でもサンフランシスコってのはやっぱり師匠が、仕切ってくれるから楽でいいよね。
あのさ、師匠の通ってた高校の横のサンドイッチ屋さん、あ、サンドイッチ、うん、うん、あれもうまかったよね、サンドイッチ、ね、フレディで、うん、あれも良かったね、うん、あれ行くたんびに必ず行って なんだよ、同じファミリーがやってんだ、冷凍チェック持って帰ってくんだよ。ああいう、しかしさ、なんであんなもんがうまいんだろうね、本当に。いやあんなもんがって言ったら失礼なんだけど、あの、美味しいね、だってサンドイッチじゃない、サンドイッチなんだけど全然違うんだよね、なんか本当うまいんだよね、あれね。うん、不思議だよね、あれね。あれ、この間、いやサンドイッチがうまいんだよねって。だって、あのさ、香港まで持って帰ってたよ、あれ。本当そうそうそう。うん、持って帰ってた。持って帰ってた、うん。いや、師匠はもう、冷凍して持って帰ってた。すごいね、それは。すごいんだよ。で、解凍して食ったとか言って。いや、だって同じものを作れるんだけどね、なんか違うんだよ、味が。あれさ、その、さっきの話、ちょっとぶり返して申し訳ないんだけど、その、サーモンが乗ってるベーグルね、あのベーグルがなんであんなもんがうまいんだろう、ほんと。だってベーグルだってそこら辺で売ってるわけでしょ、だから違うんだよ、なんか違うんだよ、ほんとに違う、なんか違うんだよね、あれ、ほんとに何なんだろうね、あの気候とかあるんじゃないのかな、その、あの上に、まあトッピングだもそうだろうし、乗せる、そのなんていうの、クリームチーズも違うし、そのあれ、総合して口の中入って、食べるから、あ、これうまいな。いやいや、あそこで食べるからうまいんだよ、きっと。いや、そう、それ、まあ、そうだよ、ね、うん、あの、バーで飲むあのお酒の方が、自宅で飲むお酒より断然うまいっていうね。雰囲気がそうさせるっていう。けど、でも、PJ はお酒飲まない。そう、僕はもう全然どこで飲んでも、どこも飲まないけど、そういうことじゃないの、やっぱり、うん、その美味しいものっていうのは、ね。だからまあ、その雰囲気だよね。いや、だからさ、あの、ちょっとまあ、サンフランシスコじゃないんだけどさ、あの、ほら、ヨーロッパ行った時に、あの、僕もあんまお酒飲まないで、あの、僕と TJ はお水ずっと飲んでたじゃん。で、あの、YKK 師匠だけがさ、ワイン飲んでてさ、で、あ、なんだよって一人だけワイン飲んでて、これ割り勘負けだよな、俺たちなんて言ってて、で、感情が見たらさ、あの、ワインの方が水より安かったってなってた。そう、ヨーロッパ人、ヨーロッパ人だって水有料だもん。そうだね。いや、有料って分かる、あの、ガスウォーター頼んでるんだからさ。で、まさかそのワインの方が、安い、あの、ペリエとか、あの、サンパラグリードより、だって安いと思わないの。なんで、だってワインってお酒じゃない。お酒って高いっていう印象がある、印象があるから。だってレストラン行ったって、どこ行ったってお水出てこないよ。お水は別個頼む、有料で頼まないと出てこない。うん、いやだからその、有料は分かるんだけど、有料でもやっぱりワインの方が安い。値段とワインの方が安いっていうのちょっとびっくりしたなぁ。俺初めてだよ。それ話にはなんか聞いてて、知ってたんだけど、現実に自分の、なんて感情書き見てさ、なんてサンパラグリーノの方が、師匠が飲んでる赤ワインより安かったっていうの。赤ワインの方が安いっていうのヨーロッパ行ったらやっぱりワイン、俺ですよ。ああ、なるほどね。だからやっぱりゲコはダメだね、俺たち。水飲むと不経済だね。不経済。そうだね。でも本当にうまいな、水なんだけど。いや、それにほら、すぐギャスか、ウィザーギャスかって言うじゃん。ヨーロッパ行くとさ、水頼むんでも。ギャスね。香港あたりだと通じないからね、ギャスって。いやまあでもあのペリエとか言えばいやそれ分かるけどさギャスギャス、うん、ギャスウォーター、いやもうギャスウォーター、あとさちょっとこれ飯ベタであれなんだけどさ、あのスパゲッティを食べどっかでスパゲッティ食べた時にイタリアだと思うけどトリュフをこうスライスをこうかけてもらったの、誰かがね、で誰かがあれトリュフをかけるかって聞いてきたんだよ。そしたら、かけるしたらさ、そうそう、こう、ワンスライスいくらだよ、何ユーロか取られたよね。うん、取られた。いや、ワンスライス、だって、俺その料金の取られ方知らない。だから、かけるかって言ったからさ、だからこれこう、ただでかけてくれるのかなって思ったわけですよ。そしたら、とんでもない金額が、そう、そのスパゲッティよりも、トリュフの方が高かった。それはわかるけどさ、なあれ、何これって。で、結局、映画なんか見てるとさ、ストップって言うんだよね。大体、一つ、ワンスライスで OK だよ。ワンスライスかツースライスで、もういいですって言わなきゃいけないのに、
おい、行け行けなんて言っちゃったから、あれ全部、相当高かった。なんか相当かけてさ、で、ね、びっくりした。マスターが見えないぐらいになった、取りかかったよ。感情書き見たとき、そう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 、あの感情書き見てさ、叩き取られたのね、あれ安くあげようと思って、スパゲッティ頼んだのに。トリュフ予算大オーバーだよ。叩き取られたよね。そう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 。予算大オーバーってやさ、食いすぎて、金が予定より、なんか、2週間分の、飯代を、3日か4日で俺たち使っちゃったっていう。なんか、1日100ユーロぐらいで決めてたんだよ。そしたらさ、1回食べたらとんでもない、もう100ユーロオーバーしちゃって。いやいや、だあの時に、なんか一番最初食べた時は安く感じたんだよね、ユーロで感じた、ユーロの感じだ、うん。だからそれね、香港ドルと間違えたんだよ。香港ドルと間違えたのかも。感覚が。それで、あ、これ安いじゃんだって、ヨーロッパって安いじゃん。いや、俺が安いじゃないって勘違いって言ったらさ、師匠がさ、そうなんだよ、安いんだよって言うからさ、で、でも、TJ だけがさ、首ひねって言ってさ、って言ってたんだけど、無視してさ、俺たちガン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 言ってたんで、お三大オーバー。そのうち TJ がさ、そう。そうそう、TJ がさ、ちょっと、皆さん待ってください。ちょっと大変なことが起こる。このまんまの調子で行きますと、って、2週間持たないって言われて、それで、朝ごはんを、なんか食べ放題のレストランの、ビュッフェスタイルのところに行って、俺ポケットの中にお昼ごはんのためのサンドイッチをさ、パンを、ポケットに入れて、パンとか肉とかポケットの中に入れて、部屋に帰って、それでサンドイッチして、そうそうそう。食べたっていう思い出があったね、あれ。覚えてる覚えてる。あれはね、蹴るんですよ、蹴る。あれ。うん。あ、蹴るんだっけ、あれ。で、あれ、バレないように持って帰ってきてね。それで、あれ、それをなんか、4、5日続けたら、あ、正常に戻りましたって言って。そうそうそう。いや、よくいろいろあるよね。でも、そういう話を、Facebook かなんかに載せたらさ、もう、金なんかいくらでもあるんだから、使えばいいじゃないかって言って。いや、そういうもんじゃないんだよ。やっぱりほら、予算っていうのは予算に合わせていかなきゃいけないから、でもうお昼ご飯を苦労したよね。いやー面白かったね。それよりもね、この間ね、この話そびれちゃったんだけど、ジーンズとブーツ事件っていうのがあったんだよ、ローマで。覚えてる？そうそう、ローマね。うん、あれ、いや、それ俺のヘアカットから始まって、なんだっけ、シャツをちゃんとしたプリントしたシャツにしてっていうノリで。いや、その後ね、ノリの話だ。ローマ行ってね、ケンさんがね、誰かにね、そのジーンズがどうのこうのって話聞いてきたんだよ。あ、それ錦織さんですよ。錦織さんが、ちゃんといいジーンズ買いなさいって、いつもリーバイスばっかりで、リーバイスのあれで擦り切れた ジーンズなんて履いてんと、みっともないよっていう話になって。そうで、探したんだよ、ローマで。そうそうそう、そうだね、覚えてる覚えてる。そしてね、したらなんかね、ブーツ見つけたんだよ。そう、ブーツ見つけ てね、入ったんだよ、3人で。したらね、中の店員さんがね、なんだこいつらって、全然見向きも全然してくれなかったんだよね。うん。ほんでね、そうで、ケンさん買ったんだよ、高いブーツを。すげえ高かったんじゃ、あれ。買った。あれね、高かったね。高かったよ。なんか、500円。いや、そのぐらいしたよ。うん、そしたらさ、全然コロッと態度変わってさ、毎日そう、なんかね、手のひらを返すっていうのは、買わないんだ、あんなとこ行ってさ、みんな普通の日本人はあんなとこで、あれ、本当にね、あのブーツ今でも持ってんの、あれまだ時々、持ってますよ、あれ、時々履いて、懐かしがってる、うん、そうだ、あれだ、もったいないよ、500ユーロ以上したよ、あれ。500ユーロちょいしたね。500ユーロでなんか、税金とかなんか乗っかって、なんかそういう、よく覚えてないけど、なんかそのくらい払った。そう。でもあれね、本当にね、足にぴったりしたんですよ。で、それで欲しくなって買っちゃったんです。で、あれに合うジーンズはこの間フランス行ってやっと手に入りました。欲しいジーンズがあった。すごいね。で、パリで、
うん、パリであのコーデュロイのジーンズ買ってきて、あ、これでちょっとあのこれでこのジーンズにこのブーツ履いてって、うん、あのそういうあのファッション近頃楽しみ、おかげさまであの皆さんの皆さんのあのシャツもちゃんと外に出して、だからシャツはだから1枚は中に入れるシャツを着て、その上に出すな、それで上には上に上のやつは出すように、やっとできた。もうね、あれね、僕ね、どうしてもダメだ、あの要するにそのうちのおばあちゃんがいけないんだけど、そのこの間も言ったけど、三丁目の不良みたいな格好すんじゃありませんっていうのがさ、そのおばあちゃんがもういつも頭の中にこういるんですよ。それであのスカイダイビング、僕ちょっとあの自衛隊の方と一緒にスカイダイビングやってたことがあるんだけど、その瀬戸教官っていうのが、川村、そんなもんはちゃんとズボンの中に入れるんだ、パンツの中に入れるんだって、パンツの中に、ワイシャツはパンツに入れて、あの、出てきたら、あの、ほら、とんがってるところは、そっから引っ張って、結んどけとか言われる。で、その鬼の瀬戸教官がさ、もういつも頭の中にいるんだよね。で、このおばあちゃんと瀬戸教官のおかげで僕は、あの、シャツを、あの、表に出すっていうことができない男になっちゃったね。でそれを強制してくれたのがあの師匠と TJ。 僕関係ない、 TJ は笑ってる。僕はやっぱりあのバスターさんが出してね、白ブリーフのあの太もものとこからあのワイシャツの先っちょが出てるって、やっぱりあれを見るのが楽しみだからさ。そのいや、しかしいろんなもん見せたな、DJ には。あの、なんだっけ、あの、ベネチアで打ったお尻のあざとか、もう、見せ、俺は、普通の女房にも見せたことがないようなところを、俺、DJ でちょっと、ここ痛いから確認してくれ、って、お尻のあざとか、うん、よく見せたよな。常にそれ、ね、確認してたよね。うん、そうそうそう、見たくもない。いやいや、痛くもないお尻を、ね、いや、 やっぱりね、この年になって旅行するっていうことはね、やっぱり、あるだね、誰かが何か負傷するとかね、問題を起こすんだよ。あるある。だってある、ね、3人が3人とも健康のままで終えられる旅行ってなかなかないよ。少ないね、うん、ないなんかある。ベトナム行った時にさ、洞窟に行って、よかった、師匠がさ、部屋にこもりきりになったの、でも2日ぐらいですよ。あの、うん、だって洞窟に入った、一歩入ったらね、お腹が膨れ出したんで、ブーって。あー。でね、もう苦しくってさ、あれあれ、ね、大変だった、あの時。あの、ハロン湾。いやー、うん、ハロン湾、うん。そうだよ。あったな、そういうことが。で、僕、日本橋を撮影に行った時に、まあ、ちょっとサンフランシスコがずっと外れちゃってるけど、風邪ひいたんだよ。やっぱり、ちょっと体調、うん、風邪をこじらして、2日か3日僕ホテルで。うん、だから結局ね、表出なかった。日本橋見れずに終わったんだよ、その時。そう。我々はほら。日本橋を撮影に行って、うん、その日本橋だけ撮らないで帰ってきたんだよ。ひどいよな。そういうことあるよね。あるある。やっぱりね、だから一人部屋、この間もね、聞いてた人に言われましたよ。そんだけ言うんだったら、もう3人で一部屋ってやめた方がいいんじゃないのっていう心配をしてもらったんだけど。いや、それがまた楽しいんだけどね、後になって。いや、最後には、だからいつも、もう二度と行かないって怒りながら、みんなが、また。分かれる。そう、帰るんだけど。帰って。もう二度と行くから。そう。また行くんだよ。で、また行くときはさ、やっぱりもし何かあったらどうしようって思うんだよね。で、また一部屋にするっていうね。で、また喧嘩して、戻ってくる。そう。それを繰り返したら、その繰り返し。ね、うん。もう、だんだん、でも、年取ると、わがままぶりもひどくなり、で、同時に、健康管理ももっとひどくなるからね。だからもう、どうしようもないんだよね、そうそうそう、これは。もう、これ、悪くなる一方だね。バスターさんの70歳の誕生日に、3人で行ったら、もう、大喧嘩だよ。いや、サンフランシスコはいいじゃん。サンフランシスコは別に。大丈夫だと思うけど。何が大丈夫ですか。まあ、その時、だから、一人一部屋だったら、まあ大丈夫。
そうそうそう。3人部屋になんかしたら大変なこと。3人部屋ってないんじゃないの？いや、その頃は Airbnb とかさ、あそこだったらそういうのがオプションとしてあると思うんだよね。ああ、ある、うん、あるかもかね。うん、前泊まったところ、ね、だってどこだっけ、日光かどっかに泊まったんだっけ、ホテル日光ホテル、 あそこは高すぎてダメだよ、うんうん、ねえ、そうだよね、いや高かったよ、この間行った時、うん、すごかったもん、だからエアビーがいいんじゃない、次はエアビーがいいかも、エアビーエンビーがいいんじゃない、うん、なんか、ね、と思うね、ちょっと怖いけどね、エアビーエンビーってね、なんかね、あのはしごが、はしごじゃなくて、あのリフトがなかった、リフトじゃない、エレベーターがなかったりする時あるから怖いよ、いや、あれエアビーじゃないよ、あれブッキングコムだよ、あの前、あブッキングだと、うん、蹴るんであれしたのはね、リフトがないっていうのはあれはちょっと困ったけどね、うん、まああそこから師匠が機嫌、まあ、悪くなったけどね、そうそう、うん、だけどあそこがテラス、テラス、あ、まあ登っちゃうとあそこすごく良かったよね、あテラスがあったしね、テラスがあってさ、そうそう、で、ちょっとなんか良かったような気がする、そうそう、部屋としては良かったんだよね、うん、部屋としては良かったんですね、うん、そう、やっぱりあれからあの調べ、ちゃんと調べなきゃいけないってことはよく分かったね、うん、まあ最初は分かんないよね、うん、大体、うん、レストランやっぱり飯っていうのは記憶に残るね、本当に美味しかったところとかね、うん、やっぱりね、やっぱり飯が一番記憶、我々がそのあの浅ましいっていうところもあるんだろうけど、飯はやっぱり記憶に残ってるね、まあ、やっぱり本当に残ってる、うん、から、うん、まあそんなとこかな、このサンフランシスコ話はね、サンフランシスコはね、うん、そうそうそう、じゃあ次またどっかの思い出話をまたしましょう、うん、今日は この辺りでちょうどいい時間になったんで、はい、あ、本当だ、本当だ、うん、はいはいはい、ということでね、まあ、皆さんありがとうございました、はい、ご苦労様でした、はい、また、はい、ご苦労様でした、はい、どうも、はいはいはい、どうも。